秋田市の中心部から北におよそ12キロのところにある秋田県立小泉潟公園。この尾形、目形と小高い丘陵地、広大な自然を巧みに利用した野外レクレーションの場となっています。公園の入り口には県立博物館もあり、特別展など以外は入館無料です。秋田県で初めての本格的な臨泉回遊式の日本庭園、水心園もあります。散策するには最適です。小高い丘を利用したレクリエーションゾーン。高さが変化する噴水もありますが、冬の時期はお休み状態です。野外ステージではバンド演奏、子どもののど自慢大会に利用されています。健康広場には24ポイントのフィールドアスレチックコースがあります。グリーンスロープは全面芝生で覆われ、バーベキューやザイルクライミング、さまざまな遊具などがあり、子どもたちに人気のゾーンです。園内ではキャッチボールもできるそうです。秋田市内からちょっと足を伸ばして家族でのんびりと遊んでみませんか？